お疲れさん。はい。物件契約と融資ってどちらが先ですか？これ店舗ビジネスで融資を受けるときにすごく問題になるんですよ。結論、物件が先なんですね。物件を申し込んでからじゃないと融資、特に設備資金で融資を受けるときなんかはそのための資金って出なくなっちゃうんですね。なんで先に物件を申し込んで、その後融資を受ける。で融資を受けたら物件の正式契約で契約金を払うっていうような流れなんですけど、ただ現実問題そこまで大家さんが待ってくれないケースってすごくある。融資が出るまで 1,2 ヶ月大家さん待つよってケースって少数だと思うんですよね。じゃあそういう場合、正味現実問題どうするかっていうと、物件の申し込みをする前にまずは金融機関に相談をしておくんですよ。金融機関に相談をしておいて、ある程度もう中身、仮の契約でも見てもらって、決算書も見てもらって、ある程度当たりをつけて、でその上で物件の申し込みをしたらすぐ融資の審査かけてもらうんですよ。でそうすることで融資の審査期間っていうのをなるべく短縮してもらって、融資が下りたら即物件の支払いをやるっていうのは、そんなような流れが現実的にはベターかなと思います。